釣れてないんでタックルの紹介でもします。これが平場用のロッドで、ダイワのコーガ MXN69MLB スリルゲーム AP というロッドになります。スリルゲームってついてるんで、フルソリッドのロッドですね。ものすごい柔らかいです。これは今 60g の 60g の平らばつけてますけど、このぐらいもうぶら下げるだけで曲がります。でリールがベイトであれなんだ、これもダイワのコーガ IC っていうやつですね。ギア比が 6.3 のやつです。これ結構いろいろ機能がついてて、落とす時のスピードとか巻く時のスピードとか表示されたり、あとはこの長さが結構長いですね。巻きやすいと思います。でラインは PE の 0.85、これはフロロですけども、PE の 0.85 にリーダーはフロロの3号ですね。3号、F 字ノットでつないでます。これが SLJ に使っているロッドで、これもダイワのコーガ、テンヤゲーム MX MH-240 という一つテンヤ用のロッドを、SLJ に転用してます。最初タイを釣りたくて一つテンヤのロッド買ったんですけど、ちょっとなんか一つテンヤの重りってなんかすごい結構軽いんですよね。で、こういう潮の速いところに釣りにくいんでちょっとやりにくいなと思って、合ってないのかなと思って一つテンヤほとんどやってません。でそれを、SLJ に転用してます。これ一つテンヤ用のロッドなんですけども、結構、針があって、調子としては 8人ぐらいなんですけどね、針があってジグの操作しやすい方だと思います。もちろん大物がかかっても、これタイを釣る竿なので全然、大丈夫です。ただちょっと長さが、240あるので長めになってます。使用可能な範囲だと思ってます。でリールはちょっと古いやつ、前使った、ヒラメ用に買った、リールなんですけど、これを、転用して使ってます。ダイワのフリームス LT4000D-C ですね。だから D ってのがディープだから、深溝タイプのコンパクトっていうやつですね。はい、これは、G の1号と、リーダーが、4号かな、4号を結んでます。セルジェに使ってます。あとボート用のロッドもう一本持ってまして、スリルゲーム 73MH195 ですね。これは落とし込みの釣りのビデオ動画をよく見てたんですけども、それによく出てきた、ダイワのロッドなんですけど、これ買ってみましたがあまり使ってません。調子としては、さっきの平場用のロッドが64で、テンヤ用というか SLJ に使ってるロッドが82ぐらいの調子なんですね。でこれが、73ぐらいなので、間ぐらいということで、汎用性のあるロードとして使ってます。いろいろ平場やったり SLJ やったりも使ってます。でこれ用のリールは2種類ありまして、
買ったのがこれですね。これなんだっけこれ、スパルタン MXIC200HL ですね。これ 1.5 だったかな。 P、巻いて落とし込み用に買いましたけども、ほとんど使ってません。あとさっき言いましたけど、落とし込み以外にもタイラバとか SLJ やりたいので、これもスパルタンです。スパルタン MXIC150HL、これを買い足しました。でこれ使ったらタイラバもできるし SLJ もできるということですね。 B の1号巻いてます。